ということですね。さあではネタに参りましょう。続いては博多華丸大吉さん、トレンディエンジェルの歌いです。どうぞ。どうも、博多華丸大吉と申しますね。先ほどね、ウーマンラッシュアワーが言ってくれましたけど、我々皆さんのおかげで2014年、ザ・漫才優勝することができました。どうもありがとうございます。すいません。ありがとうございます。ただ嬉しい話なんですけど、ちょっと困ったこともありましてね、優勝したらいろんな人に言われるんですよ。まあ後輩からはおごってくれとか、まあ今に始まったことじゃないですか。友達からちょっとお金貸してくれないかとか、ああそう、急にお母さんから電話があってね、そろそろ実家をリフォームしたいんだみたいなこと言われる。話大きくなりましたな。ただザ・漫才で優勝しても賞金とかもらえないですよね。そうなんです。あの皆さんご存知の通り、優勝してもらえるものはどん兵衛10年分ですから。どん兵衛でね、なかなかリフォームはできません。いやまあちょっと雨風でしのげないと思いますね。だからね、お金がないのにお金があると思われて来られるのがちょっと辛いですよね。お金がないんですか。お金がないというか、お金は足りませんよ。お金が足らない。足らないですよ。あなた、はい、楽天カード持ってますか。急にない。急にどうした。今なら年間に無料5000ポイントプレゼント。今スマホかパソコンで簡単に入会できるんです。ね、持ってません。持ってむむむむじゃないの。急に得意なモノマネやめなさいね。っていうか坊主頭にやってるから、前ほどあんまり似てもないですよ。クーですよ、それは。本当にちょっと髪の毛とレパートリーを失いつつありますよね。あなたね、モノマネのレパートリー多分ですね、少ないんで。そうなん。もう一つの方も確認しておこうかな。このモノマネはどうでしょうか。はい、児玉清さん。アタック25司会の児玉清です。大丈夫かな。問題です。はい、楽天カード持ってますか。いつまでいいよ。持ってません。結構。結構って何。どういうことなんですか。大丈夫ですよ、これ。このものまで大丈夫です、ね。何よりでございますな。でもね、本当にね、まあ、チャンピオンで賞をいただいたんでね、はい、これからも皆さんの見る目も変わりますから。まあ、進化を問われますからね。ですよね。だからさ、はい、なんかいろんなことに挑戦するべきだと思うんですけど。あ、いいじゃないですか。なんか頭野さん挑戦したいことあります？私ですね。はい。ユーチューバーに。うん、ダメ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 。ダメダメダメ。それザ漫才でやったネタですよ。下の根も乾かぬうちにとはこのことですよ。好評だと聞いたんで。いやかもしれんけど、はい、もうこのネタそれこそ YouTube にいっぱい上がってるか ら, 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 らもうみんな見てるから YouTuber 以外でお願いします。あ、そうですか。はい、私、うん、ゆるキャラになりたい。はい、ゆるキャラ、うん、何なん。いや、テレビ見てたら全国各地にゆるキャラがいて、うんうん、なんだったらお笑い芸人さんよりもなんか人気があるって聞いたんですよ。人気あるし、はい、お金もなんか儲かるみたいな話聞いたことある。そうでしょ。ゆるキャラになるの。はい、え、何になるの。私はやっぱりハナッシーになりますね。私なんで。はい、それフナッシーみたいなもんだと思って考えて。まあ差し支えないですよ。はい、フナッシーはね、千葉県船橋市の非公認キャラクターですよ。はなっしーはもう福岡市の公認中の公認でございます。公認、まあ、市役所とはズブズブの関係でございます。ズブズブズブッシーと呼んでいただいても差し支えない。使える使える使える。まだフナッシーが浸透してないから、はい、あ、そうです。俺急にズブッシーなんか呼べない。なるほどなるほど。え、なんだ、フナッシーはね、梨の妖精ですよ。フナッシーは個人事業主です。まあ青色申告の要請とでも申し上げます。はい、確定申告行きますから、ね。はい、フナッシーはね、特技がジャンプとか、はい、なんかダンスとかあります。なるほど。フナッシーは特技は、まあ、見積もりと入札ですね。はい、なんやろね、フナッシーのね、決め台詞はナシールブッシャーよ。あ、そう。フナッシーは公共事業受注バンジャーイ。ダメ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 。じゃあダメダメ。子供意味がわからんし。あ、そう。親は眉潜めるよ、それ。なんで。フナッシーはやめといた方がいいと思うよ。あ、そう。うん、じゃあ花もんかな。花もん、花もん、それはクマモンみたいなもんだと思っていい。差し支えないですよ。クマモンはね、熊本県の PR キャラクターですよ。花もんはやっぱ福岡県ですか。いやいや、何、あの居酒屋チェーンの花の舞のマスコットキャラクター。花の舞の、はい、え、それはみんな向こう知ってんの。いや、非公認です。そこ非公認。ぜひお願いします。花の舞迷惑しない。いずれです、いずれ言おうと思って、はい、大丈夫。大丈夫です。クマモンは可愛いですよね、赤いほっぺが特徴ですけど、うん、はい、花もんは、花もんは素顔です、うん、基本は基本素顔。ただ鼻の頭がちょっと赤いです。それただの酔っ払いじゃない。大丈夫。かわいいっす。かわいい、はい、ちゃんと活動できる。いや、それはもうお客さんのテーブル回ってね、やっぱいろいろこう、やっぱ愛想振りまいたりする。なるほど。じゃあちょっとそのシーンだけ見せてください。あ、そうですか。はい、やだまだ。あ、花もんか。やだまだ。え、何がですか。え、ちょっと、あ、お客さんの言う通り、うん、これは芋じゃなくて麦ですば。意味がわからん。ありがとうございます。どうなの花丸。いや、僕は、ね、カビラ J さんちょっとさせていただいてるんですけど、ね、ね、番組で初めて会ったんじゃなくて、うん、飛行機の降り口で、うん、たまたまばったり会ったんですよ。で、当時似たようなニット帽かぶってて、
ちょっと本当止まったんですよね、なんかちょっと鏡みたいになって、あ、それ鏡みたいになって、はい、もう2人パッと、そうです。でモノマネってその方と最初に会った時に全て決まるんですね、その態度というか、なるほど、ね、今後やっていいかどうかっていうのを、で僕結構長いことやらさせていただいてたし、ちょっとこれからもやらさせていただきますから、ちょっとよろしくお願いしますみたいなことを言おうかと思ったら、向こうが先にそれを全部組んだかどうか分かりませんけど、ガンガンって言ったんですよ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。ほんまにそういう意味や。まあまあそう言ってもらうとね、やられてるのは全然いいんですね。じゃあ嬉しい、ガンガン。2年ほど前、富山県のホテルのロビーで花丸大吉の2人を見ました。フロントにいた花丸さんはホテルの人に大声で何やら質問していました。和食の品数は何種類ですか？とか、なるほど、洋食はバイキングですか？とものすごい勢いでグイグイ聞いていて、ホテルの人はかなり圧倒されている様子でした。多分あれは朝食のことを聞いていたんだと思います。ちなみに大吉さんは近くのソファーに座って静かにその様子を眺めていました。ほんま、なんか目に浮かぶね、それはね。なんなのこれ。いや、珍しくですね、チェックインの時に明日の朝ごはんどっちか決めてくれって言われたんですよ。なるほど。だいたい朝行くもんじゃないですか、うんうん、いや、そう言われましてもちょっと明日のね、起きた時の気分もあるし、すごいですよ、食へのこだわりというか、いいものは食べたいとかじゃなくて納得のいくものを食べたい。なるほど、大事ですね。なるほど。だから次の日の朝のことを今言われましてもっていう感じで揉め出したんですよ。揉めんじゃない、まあ、揉めんじゃないですか。ちょっとヒントをくださいと。和食、いや、その和食もどういったものが、あ、なるほど。焼き魚、そうそうそう、どういうのがあるんですか。そうです、そうです、うん、で、サバですか、それとも鮭ですか。なるほど、分かりかねます。いや、ちょっと待ってください。分かりかねます、分かるよな。そうです、そうです、何かしら、私はこっちでおすすめですよとか、何かしら欲しいんですけども、何も一向に来ないんで。で揉めてて、はい、で結構長かったんですよ。でもしびれ切らして一回チェックインして、みんなでご飯食べに行く約束だったんで、うん、はい、僕の先にチェックインして上がったんですね、はい、うん、である程度着替えて降りてったらフロントのとこいないんですよ、うん、だからあれチェックインしたのかなって聞いたら、先ほどのお客様は食堂に行かれてますって見に行ったら、明日の朝食会場もう真っ暗なんですけど、うん、はい、そこを花丸さんがずっと覗いてた。怖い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 。で、なんでの、いや、佇まいで出るじゃないですか、なんとなくその明日の、なんか並んでいる器を見て何種類のパンが並ぶかとかを事前に行って見て、そっからまで確認してたんですよ。後半明らかに客引いてきました。福岡のテレビマンはすぐ東京の罰ゲームを真似したがる。ネットを使った罰ゲームを真似した時も本当にグラグラと沸騰したお湯が用意されていて、それを思いっきりかけられ火傷してしまった。見よう見まねでやる癖があるんですよ。まあ、もちろんで、熱湯風呂ある日やりたいって言い出して、でも透明なお風呂がまずもうないんですよ、地方に。なんで、でどうするってなった時に、結局お湯なら面白いんじゃないかってなって、でダチョウ倶楽部さんがどうやら60度ぐらいでやってるっていう情報を入れて、っていうことはお前らクラスの芸人はこれ100度ぐらいでないと笑い取れないんじゃないかってなって、グラグラ沸騰している再沸騰させたポットのお湯をただ秘策でかけられるっていう。でも何が面白いですか。お湯がピタッとかかって、あ、ちょっと熱いとか、こんなもんなんです。で、そうかと思ったら、今度は大阪にたまたまそのディレクターさんが出張行って見た深夜番組で、若手芸人が後ろから野菜で殴られてたと。で、その野菜を当てるゲームがものすごく面白かったから、あれをやろうって言い出して。で、後から聞いたんですけど、ああいうのってちょっとは切れ目というか入れて割れやすいようにするでしょ。そんなこともう想像もつかないから、そのままを受け取るから。
いろんな野菜用意されて、なおかつ食べ物は粗末にしちゃいけないからっていう気持ちは、例えば大根なら折れるように殴るなと、うん、もうこんな感じで攻撃ですよ、ただのドンキですよ。添えちゃったね、添えちゃったらあかんむちゃむちゃないですよ。だから罰ゲームっていう単語ですけども、ゲーム性がゼロなんで、そうか、ただの罰だ、罰だ、ただ罰だ、なんだよな、こんなことしたからな、こいつら俺がやってたスポーツ番組もそっくりそのままやってたんやから、ジャンクスポーツに、うん、ジャン九州ポーツっていうのやってた。あの九州のアスリートにいろんなお話を聞くっていうので、アスリート全部集めてこいつらがパーッと入ってくるんだよ。俺らもそういうのスーッと入ってくる、こうなると全く同じやねんね。そういったことに対して全く罪悪感がない。お話ですか、サプリじゃない、ピュアだ、ピュアだ、リスペ